お、ルンパッパじゃん。あ、み、あ、なんだっけ、ミルフォークだっけ。ティムくん。お、レイチェル・マイヤーズ、ライム大学の学生。こんにちは。ジェシカ・ミラ、レイチェルの友人。いや、どっちもタイプじゃないな。こんなところで会うなんて、すごい偶然だね。そうだね、驚いたよ。あや、この子はどっかで見たことあるぞ。あれでしょう、演説してたお父さんの、お父さん？違うな、市長の娘でしょ。そうだ、ハワードの手帳、あの写真に写っていた子じゃないか。レイチェルだよ、大学の同級生で市長の娘さんなんだ。あー、そういや、ポケモンに詳しいとか言ってたの。言ってた、言ってた。お前なんか知ってるだろう。で、二人はどういう関係なんだ。そういうこと言ってくるから教えなかったんだよ。俺は浮いた話の一つもないお前のことを心配しちゃったんだぞ。まあいや。で、隣の女性は誰なんだ。僕も今日初めて会ったな。ほらジェシカ、知ってるかしらこの人。もちろん名探偵と会えて光栄よ。ねえティム君、ひょっとして今ピカチュウに話しかけてた。そんなわけないじゃない。恥ずかしがらないで。パートナーに話しかけたくなる気持ちは私もよくわかるわ。でもせっかくだから私たちともちょっとお話ししない。うん、大丈夫だよ。おー、なになに。ピカチュウも一緒にお仕事大変ね。こう見えて結構頼りになるんだよ。かわいい。すごいのねピカチュウ。めっちゃ褒められるやん。うん、ティム、もっと褒めていいんだぞ。いつもとなんだか感じが違うね。もしかしてパパから勲章をもらったからとか。そんなことないよ、いつもと変わらないって。そうかな。僕のことあまり知らなさそうだし、知らないだろうしか、何か勘違いしてるんじゃないかな。そんなことないよ、ティム君のことよく見てるもん。え、お前、ふうふい、ふうふい。あ、それって、だって名探偵がすぐ近くにいるんだよ。なんだか楽しいことが起こりそうじゃない。ああ、ティム、今一瞬何か期待しなかったか。ピカチュウうるさい。うん、それは期待するような当たり前だよな。お友達？ティム君、お会いできて光栄だわ。春事件を解決してくれてありがとう、心から感謝するわ。すごい落ち着いた声。はい。あなたの活躍いつもテレビで見てるわ。活躍だなんて、そんな謙遜する必要はないわよ名探偵さん。ジェシカは昔私のママと一緒に仕事をしていてね、その時に出会って以来友達になったの。そうだったんだ。と言ってもこうして会うのは久しぶりなんだけど。2年ぶりかしらね。最近忙しかったから会えなくて。まさかレイチェルが噂の名探偵さんとお友達だったとは。驚いた？え、とっても。名探偵は俺の方だぞ。ところでティム君、私はバンブーストリートという街のピザ屋で働いている。わー、ピザ屋会食一致。なんか見た目的に会食一致だわそれは。もし近くまで来ることがあったらお店に来て自慢のピザをご馳走するわ。やったねティム君、今度行こうよ。ジェシカが働いてるピザ屋さん有名店らしいよ。へえ、それは行ってみたいな。ぜひ寄らせてもらいます。ええ、待っているわ。ティム君、実は相談があるんだけど。相談？家のことでちょっとね。なんだか深刻そうだな。相談事だったら話を聞くよ。力になれるかはわからないけど。
でも時間を取ってもらうのは悪いから、なんかその言い方す、もうなんかまどろっこしが喋れよ。もうじゃ話したいんでしょ、話せばいいやん。もう気にしないで、今は仕事中だから夜に待ち合わせてもいいから。お、夜夜夜夜いいね。おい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 、その後どうすんだい。ええ、もちろん。ありがとう、ティム君。じゃあ、今晩、僕のアパートで。おおおおお、マジ？家に来んの？やばいな。え？えいえい、やるじゃないか、ティム。おお、ピカチュウ。おお、気が合うね。気が合うね、ピカチュウ。しかし、今日は家族で食事をするんじゃなかったか？どうも真剣な悩みのようだし、放っておけないよ。少し時間を取るぐらいなら大丈夫でしょう。それもそうだな。ああ、そっか。家族いたわ。今一人暮らしじゃなかったら、ちょっと出ていてくんないとか言えないしな。ちょっと、彼女にできそうな女の子を連れ込むから、ちょっと1時間でいいからさ、とか言えないもんな。お母さんと妹にな、しかもな。無理だな。まあ、お前の家族なら、きっと分かってくれるだろうよ。何？まあ、ティム。2年前の R 事件解決を、ジェシカは感謝してくれている。そうだね。俺たちの仕事も捨てたもんじゃないな。ああ、それが言いたかったんだ。なるほどな。じゃあ、ちょっと一旦セーブしよう。消えた宝石、コアルヒーと赤いポケモンが事件に関わっている可能性がある。ライムシティで2匹のポケモンを探す。なるほどなー。まあそんな簡単に見つかるとは思ってはないけど。じゃあ、ここの店主にも話聞けるのかな。来た？コアルヒー見た？ちょっと。あ、ティム君じゃないか。パブロ・ミラン、ハイハットカフェのマスター。レンルンパーレンルンパー副店長なんだ。めっちゃご機嫌やん。ちょっと今似てなかった？ルンルンパのモノマネ、瞬間的に似てなかった？パブロ、ちょっと、スプラトゥーンの私の持ち武器パブロ。いやー、ティム君、何かあった？今朝は顔を見なかったけど。急な事件があって。へえ、そいつは大変だ。少しお話を伺いたいのですが。俺にかい？もちろんいいと思う。おお、ハイハットカフェについて。あの、お店の引っ越しは大変でしたね。そろそろ落ち着きましたか？あー、やっと通常運転に戻ったよ。ピカチュウは僕がいなくてもコーヒーを飲みに来るようになって、ご迷惑じゃないですか？おいおい、なんで迷惑なんだよ。ちゃんと代金は払ってるだろ、ティムが。ティム君の家から近くなったし、うちの店は居心地がいいみたいだね。ハイハットカフェはポケモンの客さんも大歓迎さ。楽しそうだね。この店主本当に好きでこの店やってんだろうなっていう感じが伝わってくるわ。この顔、このいい笑顔、守りたいこのいい笑顔だわ、本当に。バーンズさんについて。うん。姉さんのところの羊さんだろ。仕事があるとよくこの店に来るよ。バーンズさんはこの店のお客さんなんですか？そうさ、コーヒーとジャズが大好きな人でね。彼とは何かと話が合うんだ。ただ、最近はいろいろ大変みたいで、足が遠のいているけどね。大変なことですか？その話、もう少し詳しく聞いてみた方が良さそうだな。おお、大変なことについて何が起きたんだろう。バーンズさんの大変なことを教えてもらえますか？困ったなぁ。うん、困ったな。困ったな出てきた？個人的なことだからね。俺が勝手に話していいものか。お願いします。バーンズさんを助けるためなんです。やっぱり何かの事件なんだね。そういうことなら話さないわけにはいかないな。口軽る。思った以上に口が軽かった。彼はライムシティに寄贈する宝石のことで悩んでいたようだ。その件でデニスさん夫婦の意見が食い違ってしまったらしくてね。
二人にとって一番いい落とし所を探していたようなんだが、結局バーンズさんが夫婦の板挟みになっているらしい。そんなことが、いっそ宝石なんてない方が良かったのにって言ってたのを覚えてるよ。おお。はぁ、どういうことだ。お、なんか展開変わってきたぞ。お話ちょっと変わるよ。それは宝石がない方がいいか。俺が知っていることはこれで全部だ。少しは役に立てたかな。めっちゃ簡単。はい、ありがとうございます。コアルヒについて、そう、コアルヒを一回今日見たんだったらお店には寄ってるってことだからね。あの、デリーさんの屋敷にいるコアルヒをご存知ですか？ああ、知ってるよ。バーンズさんのパートナーだよ。よく一人でコーヒー豆を買いに来てくれるんだよ。少し、すごく賢いポケモンだよね。バーンズの言っていた通りだな。可愛いバッグを下げてくるから、そこに豆を入れてあげるんだ。そうしたら、お屋敷へ帰っていくんだよ。ついさっきも、いつものコーヒー渡したよ。おー、来たんだ、コアルヒ。なるほどね。ついさっきって、そのついさっきって何分前だよ。私が思うついさっきって10分以内とかなんだけど。どういうこと？人によってついさっきの時間感覚違うじゃん。ちょっとやめてよ。何分くらいって言ってよ、ちゃんと。本当ですか？え？本当？よし、推理しようぜ。マジ？よし、推理しようぜ。いいぞ。あ、揃ったの？え、揃ったん？どれ？あー、あ、お、あー、これか。よし。屋敷を出たクアルヒがどこに向かったか分かったか？情報整理してみよう。お、お、お、それはここじゃない。こっちは何？実はデリス邸にいる。やばいなぁ。犯人やん。もはやそれだったら犯人やん、もう。ハイハットカフェに行った。コアルヒーが屋敷にいないのは、ハイハットカフェにコーヒー豆を買いに行ったからではないだろうか。よし！コアルヒーはここに来ていたんだね。ああ、定期的にハイハットカフェにコーヒー豆を買いに来るって話だ。今日がその日だったんだな。パブロさんはいつものコーヒー豆を渡したと言っていた。なら、屋敷に戻ったんじゃないか？もしかしたら、もう戻っているかもしれないね。おー、なるほどな。屋敷に帰ったらいるのか？クアルヒーの行方は、ハイハットカフェに豆を買いに行った。あとは、赤いポケモン、赤いポケモン探さなきゃね。屋敷に、おー、屋敷に帰る前に、さっき行かなきゃね。よし。クアルヒーを探しに、屋敷に行こう。うん。ええ赤いポケモンが先だろう。せっかく街に出たんだからさ。マホミル、とろりと甘い福招き。かわいいね。マホミ？おや、マホミルがいるな。パブロさん、この子はどうしたんですか？最近、うちに住み着いてきたやつでね。どこの土地からやってきたんだろう。マホミ？マホミル、ティム君やピカチュウはそれぞれ好きなブレンドがあるんだ。勝手にスクリームを吸いじゃダメだよ。ほみ？うん。俺はブラックが好きだからな。ティム、お前が入れてもらったらどうだ？そうだね。いい香りがするし、今度組み合わせを試してみよう。ほみほみ、ほみ。おー。いいね。ミルク代浮くじゃん。なんやねん。やかましい、やかましい。後から、お前。今まだこっちと喋ってたの。ちょっと。ミルク代浮くじゃん。感想するじゃん。めっちゃ見るやん。ルンパ、ルンパ。この顔好きだわ。めっちゃ人の顔見上げてるこの顔。いいな、お前。なかなかいい顔してんじゃん。ルンパ、ルンパ。今日もご機嫌だな。もしかして何か知ってたりしないかな。そうだな、話を聞いてみるか。ルンパッパについて。ルンパ。最近はジャズだけでなくロックにも興味があるって。ルンパ。
夜になるとこの店でニョロトノたちがライブをする。ニョロトノがすんの？ちょっとそれイメージがちょっとわからなかったんだけど。連覇。その音楽がとっても好き。それで突然ロックにハマったのか。ニョロトノたちのライブか。僕も一度聞いてみたいな。おー、じゃあコアルヒについて。コアルヒを見かけてない？連覇。よく店に来るらしいな。パブロが詳しく知ってるってよ。連覇。コアルヒとは憩いの公園でもたまに会うのか。ルンパ。あそこの水が毛並みにいいから水浴びの時に会う。お互いにおすすめの水場を押し合ってるのか。水タイプのポケモン同士仲がいいんだね。おー、なるほどな。じゃあこの店にはもう用事がない感じかな。喋れるもんがある。あ、パブロのやつ、どうやら新しい豆を仕入れたみたいだな。今夜あたり一人で飲みに来るとするかな。後で僕がお金を払うんだからほどほどにしてね。ああ、そうなんだ。新しい豆仕入れたらブレンドとかもやっぱ買えるのかな。おの、客いるやん。仕事は迷ったらヤドキング行けさ。ヤドキングそんなに賢いの？初めて聞いたけど。ブッパイーン、ブッパイーン、ブッパイーン。そんな鳴き声なんだ。なんも喋らんや、おばあちゃん。おばあちゃん。コントラバスとはまた洒落た楽器があるじゃないか。どれ、一つ試してみるか。やめときなって。営業中だよ。パブロのピアノだ。おー、パブロさんが弾くんだ、ピアノ。あ、そうなんだ。いいね。お店が忙しいと、パブロさんもピアノを弾く時間がなさそうだね。で、ドラム？どれどれ？いいドラムセット使ってるな。どれ、一つ試してみるか。やめときなよ。営業中だよ。同じこと言われててくさ。誰が歌うんだよ。え、ボーカルいいの？ちゃんと。レコードに楽譜。パブロさんのコレクションだね。年代物から最新曲まで揃えてある。音楽の趣味が広いな。おー、これルンパ、ルンパッパ叩きそうだない？うん、コンガだよね。コンガとマラカスがあるやん。知ってるか？これはコンガって楽器だ。両手で叩いてリズムを刻むんだ。これなら俺でも叩けるぞ。もう、そんなことしてる場合じゃないでしょ。いや、ちょっと一回見に行きたいな。でも、なんか、見に来るイベントとかありそうだね。さすがに入れんのか。じゃあ、ここにはもう用事がなさそうだから行こうか。あ、雨火事がいた。あ、今屋根の辺に雨火事なかった？ちょっと待って。見に行っていい？あれ話しかけれるのかな？これ。上。ほら。おい、誰か脚立持ってこい、お前。ちょっと脚立ないっすか？え？お前なんかあっちにもおる。おい、ピカチュウ、ちょっとさ、抱っこするから話聞いてこいよ。あ、さすがにか。あ？あのティーポットポケモンじゃね？さすがに違うか、あれも。あのティーポット、まさかな。え？ぐらいだよね。よいしょ、行こうか。クソ、話しかけれんかったか。違ったか。